気にしないで。特に予定もなかったし。それに幼稚園の節分イベントのお手伝いなら面白そうだしね。でもなんで私も鬼役をしなきゃいけないのよ。それが鬼役の予定だった先生が怪我しちゃったみたいで。お願いマキちゃん、マルと一緒に鬼役をやってほしいずら。もうそういうことは早く言いなさいよね。わかったわ、鬼役やってあげる。ありがとうマキちゃん。それじゃあ早速鬼役の練習を始めるわよ。え、そんな本格的じゃなくても大丈夫だよ。鬼のお面をかぶってガオーってやってくれたらいいから。甘いわ。そんな子供騙しで喜ばれるとは思えない。やるからには楽しんでもらえるようにとことんやらないと。おお。何よ急に黙って。マキちゃんは本当に優しいなって。子供たちを楽しませようと真剣に考えてくれてるから。そんなの当たり前でしょ。一度引き受けたんだから真面目にやるのは当然じゃない。それにせっかく花丸が私を頼ってくれたんだもの。できることは何でもやりたいわ。マキちゃん、あー、もう抱きつかないでよ。マキちゃん、イベント絶対に成功させようね。当然よ。子供たちをとびっきり楽しませてあげましょう。